てしまった僕は君の何を知ってたんだろう君は赤くなった瞳をかゆいと笑ってごまかした甘く絡まる深い時間は忘れられないシナモンの香りがした胸元に滲んだ口紅がこんなにも完全面白かったいやそうなんですよだからあっちはやっていかしたんだもんねなるほどねあったやつ同士のライバルが王様だとしても負けないです僕は君を離さないよ だから海切れ足見に行く行きたい行きたいよ行こう行こううめありがとうすごいキラキラしてるめっちゃ雰囲気いいよねめっちゃ綺麗やんめっちゃ綺麗うわ何これやばくねいやちょうど人数分そういうことやな手紙行っちゃっていい何これこの旅では時々誰かが王様になってもらいますだって王様は誰が何をするのかを決められるただし自分が王様ということは明かしてはいけませんえ今から最初の王様を決めてもらいます宝石箱に王冠が入っていた人が王様ですなるほどね王様王様になると指令を出せるのねおおそういうことねなるほどうわいいね自分が優位な方にもいけるしあーあーあーあいくよせーのうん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 おおおおマジかはいはいオッケーですオッケーです何も喋れないこれなんか何か勘ぐられそうねやば、うん、王様の命令は必ず実行してください指令ナイトとシキはアメリカンビレッジで買い物デートえ最後に必ずお揃いのものを買ってください指令2イブキとユラはカフェでスイーツデートへただし後半15分は恋人同士のように振る舞ってください指令3大輝と涼太と琴音はアクセサリーを作ってもらいますただしそのアクセサリーはあなたのものではありません今日中に一番気になっている人に渡してくださいおーです涼太緊張してるやんけおい作るかアクセサリーをねスナックといいって絶対、はい、何かえ、お揃いのものとか買ったことあるないよねないかこれいいんじゃん水色このあたりどうどうでしょういい感じあーちょっと大きいけど、うん、上からだったらこれがちょうどいい本当じゃあこれではいいきますかはいこれでお揃おはいお揃い手つなぐ、うん、やばいやばいやばいめっちゃ手やばいそれはこれもやばいつなぐたくさん写真撮りたいめちゃめちゃ良いですめちゃめちゃ良いじゃあバックハグしてほしいマジあれちょっと待ってえ、ゆらちゃん、うん、めっちゃ汗かいてるいくよ、うんうんうわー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 でももう成立じゃんやばいやばいめっちゃ嬉しい強すぎて気まずいんですけど、うん、いや分かってるねわかわいいありがとうその大輝くんが思ってる人が、うんうん、まあ大体わかるからなんか思うけどその視野に入れたら嬉しいなって思ってかわいいんだ嬉しいな普通に普通にちょっといいですかはい琴音ちゃんお借りしてそうでしょ、はい、
いいっすよ。ちょっと一回目つぶってもらって、うん、これめっちゃあげたくて、うん、そう、ありがとう、うん、めっちゃかわいい。もう第一印象一人だったんだけど、うん、あ、そうなんですか。そう、今二人に変わって一人は今話してる、うん、これでも琴音ちゃんをさ、大輝に渡したとこやからさ、めっちゃ緊張した今めっちゃ緊張した。ガッツありますよね。で、左手出してほしいんだけど、うん、いいね。ありがとう。めっちゃいる、かわいい。え、めっちゃいる、かわいい。なんか俺が一番最後にこう時間かかって、うん、なんかそうだよね。でしかも好きな色何がいい、その好きって言った時に、うん、ピンクって言ってたよ、うん、でピンク見えたし、覚えてくれたの。そうで、なんかその笑った時にさ、うん、なんか透明感があるっていうか、嬉しい。だからちょっと透明なのも入れて、うん、めっちゃかわいい、ほんとに。え、大事にします。ありがとう。え、なんかさ、すごいさ、最後まで時間かかったって言ってたから、うん、大輝くんのブレスレットもらえる女の子はめっちゃなんか幸せだろうなって思ってたから、めっちゃもらえて嬉しい。ガチ？うん、本当に。誰が王様だと思います？僕もゆらゆぶきの絶対どっちかだと思うんですけど、ゆらちゃんだとしたらやっぱ大輝くんを3人の方に入れたっていうのも意図的っすよね。はぁ、そこ見てなかった。はいはいはい、思います。すごたまにさ、ネットとかで考察とか上げてるそう、あなたの番ですとかこの中に王様の名前が入ってる。で、これはどういうこと？私だけ見ていいというふうに言って。なんでよ。え、全体の王様はい、お前本当のキング。そうなの、ゲームマスターなの。ゲームマスター予想は、全員の予想は予想は誰でしたっけ？ゆらちゃん。ゆらちゃん、うん、僕も俺もゆらちゃんかいぶきくんかな。あ、絶対どっちか。どっちか。俺はいぶきかな、予想。いぶきくん、うん、いきます。お、ほー、なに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 、どっち、ほー、なになになに、え、めちゃくちゃ面白い。羨ましい。これなんか見た上でまた違うの、こう見方が。なんか性格が分かるとか戦術が分かる。なるほどなるほど。ちょっとこれめちゃくちゃ楽しい。が入ってなかったです。あ、でもまだ話せてない男の子がいっぱいいるので、なんかもっといろんなこと。お話できる機会があったらいいなと思ってたんですけど、残念です。もし私が王様だったら、今第一印象が大輝くんなので、大輝くんともうちょっと2人でお話ししたいなって思います。僕は入ってなかったけど、まあ王様がもしもしいい指令を出してくれれば、本当に。ワンチャンの可能性でゆらちゃんと一緒にツーショットができるかもしれないんで、そのもしを、多分男子だったら確実にゆらちゃんは誘われると思うので、他の人に、まあそれだったら、まあ、他の人と話すチャンスになるんじゃないかなと思うので、まだ第一印象と、まあ、少し話しただけの時間なので、女子が持ってる可能性だと本当に誰がどうなるか分からなくて、もうどうなんだろうって、もうすごいパニックですね。頭の中でどうやって組み合わさるんだろうみたいな。なかった。ちょっと入ってて欲しかった。もし王冠入ってたら一緒にツーショットとね、ちゃんと行きたかったです。第一印象はしきちゃんだったんですけど、偶然隣に座って結構話も盛り上がって、あやとりの話とかして結構盛り上がったんで、あ、いいなって思いました。しかも結構話してて楽しかったですし、面白い子だなって。入ってませんでした。入ってたら
大輝くんとかなんか喋ってくれてなんか静かにならないような雰囲気になる人とツーショット行きたかったですなんか静かになるのがめっちゃ苦手なのでなんか和ませてくれる人の方がいいです。私は王様ではありません。なんかこう僕の予想はその女の子かなって思って王様がゆらちゃんっぽいかったんですよね。顔的にちょっともしゆらちゃんが王様だったらその第一印象がゆらちゃんだったんで誘ってほしいのももちろんあります。私は王様ではありません、まあ、大輝くんとか、まあ、すごいなんか盛り上げてくれそうな人たちが王様だったら面白いなと思います。自分が王様だったら、まあ、まだ話せてない、まあ、しきちゃんとかあとは琴音ちゃんとかですかね。私が王様です。司令1はしきとあとナイトくん年下の方がいいみたいな感じのことを言ってたのでナイトくん高校1年生だからナイトくんと司令1で2は私といぶきくん単純にうぶきくんとあのスイーツデートしたかったからで2人でしかできないような話なんだろう。もっと詳しくこの恋愛感みたいなのとか聞きたいし、あとこの最後の15分って魔法の15分じゃないですか。ここで何かしたいなって思ってます。頑張ります。で司令さんは琴音ちゃんと龍太くんと大輝くんで3人の気になってる人がここで分かったらなんか周りも動きやすくなるかなっていうのがあるのでこの組み合わせでいきたいです。まあ、どんな指令があるかよね。王様の命令は必ず実行してください。あれと誰だ？指令1、大輝とユラは美ら海水族館デートへ。あれデート中はずっと手をつないだままでいてください。あれ行けましたね。あら、勇気指令2、リュータと琴音は小売島へ。幸せの鐘を探して鳴らしてください。鳴らした後は15秒無言で見つめ合ってください。顔曇ってます。すごいね、強い。司令さん、いぶきとナイトとしきは恋愛の守り神シーサー作りに誰にも見られないようにシーサーの底に今気になっている人の名前を書いてきてください。え、やばいね。やばいよね。なんか急になんかちょっとすごいなんかね名前書く。めっちゃいいデートスポットじゃん。カップルスポットじゃん。ですね。ね。すごい。普通にまた行きたい。ほんまに、ね、やばいな。行きたい。これ二人で持って鳴らせる。うん、いい。いい。せーの、ね。結構でかい音の音鳴らした。水やって。15秒だよ。15秒だよ。見えたらしな。言うた目見て。確かに泳ぐな。あれよ。言うた泳ぐな。15秒経った。ありがとう。緊張しますね。めっちゃ緊張した。よし。気持ち近くにいる。緊張するこれ。超緊張する。
けます。はい、いきます。まあ、しきちゃんだね、やっぱね。そうなんだ。誰かいたの？いやでも、内緒。内緒だよね。内緒だね。内緒だけど。あ、緊張する。書きます。めっちゃ手が震える。書けました。いや、すごい綺麗。入った瞬間からすごいもんな。やばいね。すごい。すごい。めちゃくちゃ綺麗やん。うん。でかくない？でかい。いけいけいけ、廊下はチャンスだ、廊下はチャンス。あ、さあ、うん、手繋ぎたいんやけど、いい？あら、繋がる？いいじゃん、うん、で、前なんだ。前ね、前からパターンね。ちっちゃくない？ちっちゃい大きいんだよ、多分。大きい？大輝くんが。あ、そう？うん、まあ、休止絶対やばいよな、どうする。よくないって。気にしない？全然。いや、逆にさ、気合性かかんかったらさ、緊張しないんかなって思われるからさ、余計なんか、こう、ドキドキ感がなくなるよ。だから、こうやって書いてるからさ。何あれ、何今の持ち方。緊張してる。知る？うん。僕は君を守りたいよ。分からへんな、だって。分かんないっすね。だってさ、リュウタが王様の線も残ってる。そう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 、あんのよね。で、リュウタはやっぱリュウタが王様になったらまだ美ら海水族館で手つなぎずっとやるほどの勇気はないのないし、だから最後15秒見つめ合う方を取った可能性はあるよね。多分リュウタくんが王様だとしたら、琴音ちゃんと大輝くんがいい感じにならないように大輝とゆらちゃんもくっつけちゃおう。あ、いや、それは全然あり得る。全然あり得る。ほんまやな。自分が前に行くんじゃなくて大輝を落とすの。そうか、そのパターンね。そうです。見させていただきます。今回の王様は誰だったのか。あー、すっごいな、これ見たやつのおもろさもあるからな。まあ、こういうデートしたといきます。ほー、いやいや、同じ反応してますよ、最初と。誰か一人じゃあ見ます。見れるんですか？はい、見ていいんすか、そんなん。ペコさん見ますか？いいんすか？うん、はい、確かにね。いいんすか？本当のゲームマスターペコさんですからね。確かに。いいんすね。いいっすよ。僕見てますよ。はい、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 もちろん。おー、なるほどね。いや、やって生かしたんだみたいなね。なるほどね。いや、まあ、なるほどね。うまいですよね。うまい、うまい。すごく上手。ね、うん。王様じゃありませんでした。王様で誰とツーショットしたいとかを決めれるのはいいと思ったんですけど、私服とか今日初めて見て、なんかだいぶ昨日より印象も変わって、なんか自分の好みはいぶきくんの服装が結構好みだったから、そういうのもあって、なんか印象が変わったから、なんか今は大輝くんとしか話せてないから、他の人とも話したいから、別に王様じゃなくても自分で選ぶよりもなっちゃったら、なんか喋れるから、なんかいいかなと思いました。いや、ちょっと残念でしたね。私は王様ではありません。王様じゃなかったんで少し悲しいです。自分がもし王様だったら、まあ、昨日みたいになんか結構距離が縮まるようなことをしたいし、まあ、大輝くんが王様だったら絶対ゆらちゃん誘うと思うんですよ。まあ、ゆらちゃんとか二人きりでデートとか楽しんでたら、ちょっと嫉妬と言いますか、まあ、なんか
悲しくなります。ちょっと不安です。入ってなかったです。いや、入ってて欲しかったです。いや、今回はなんかありそうだなとか思ったんですけど、ちょっとなかったですね。今日、運いいかなみたいな。でも、もし私が王様だったら、男の子と二人でどっか行きたかったですね。はい。喋ったことのないことを行きたいです。いぶきくんとか、あとりゅうたくんとかですかね。ちゃんと喋ったことないのは。入ってなかったけど、え、王様やりたかったです。王様。だってよ、決めたいじゃないですか。え、もし私が王様だったら、え、本当に誘う人をめっちゃ迷います。今回は本当に、え、どんな指令があるかにもよりますけど、なんかもしなんか昨日みたいな感じだったら本当に誘う人だって、昨日の夜あんなことあったじゃないですか。だから本当に今日誘う相手はすごいもう迷います。なんか、え、昨日も本当寝るまでずっとつけてたんですよ。なんかよっぽどのことがない限りは外さないです、多分。あの、決まるまではどっちか。僕が王様です。はい、聞きました。はい、夜寝る前にちょっと考えて琴音ちゃん誘おうかなって思ってます。だから迷うな、めっちゃ迷う。指令1、大輝とゆらは美ら海水族館デートへ行ってください。で、デート中はずっと手をつないだままで行ってください。僕以外の第一印象が全員ゆらちゃん で、しかも大輝は割と琴音ちゃんのことも気になってるのかなって思ってて、ちょっとずるいかもしれないですけど一緒にチラを見てもらおうかなって。で、指令2は龍太と琴音は小売島へ幸せの鐘を探して鳴らしてください。鳴らした後は15秒無言で見つめ合ってください。いや、手つなぐなら自分の意思でつなぎたいなって思って指令2にしました。はい、氷と結構、景色とかも綺麗だと思うんで見ながらお話しして、で、自分のタイミングでもしよかったら手つながないって言いたいです。はい、手つなげるかな。めっちゃ緊張します。めっちゃ緊張する。私は王様ではありません。僕が王様じゃなかったので、もしゆらちゃんが王様であったら僕を誘ってほしいなと思ってます。まあ、1日目は全然行きたかったんで、2日目からの今日は僕からストレートに行きたいなと思ってます。ライバルが王様だったとしても負けないです。少しでも意識してもらえたら嬉しいなっていう。めっちゃ焦ってますよ。恋愛に関してこういう思いしたことなかったんで、これ以上辛い思いしたくないです。あれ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 、どうした、なんで、あれなんだおい。手つないでもらっていいですか。ドキドキしっぱなしで心臓が大変でした。俺の方がいいって言わせるから。